約、はい、初優勝だ。97センチ。頂上優勝、染谷周平殿。記録97.7センチ、12.1キログラム。あなたは第38回川口湖最古恋釣り大会において当初の成績を収められましたので、ここにこれを表します。平成30年10月7日、相模恋連合会長、柴田幹夫、会見でございます。ありがとうございます。商品いっぱいあるんで、今日はここ3日間台風で渋い中、でかいの釣ってきた渋谷さん、すごいです。拍手で。はい、続き